こんにちは。宮戸町内会宮戸セーランと申します。大変盛り上がってまいりました親父村。我々をもっと盛り上げていきたいと思います。最後の最後までこぼさないように自由に楽しんでいきたいと思います。どうかすいません、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。宮戸セーラ大地燃ゆる赤き炎、